と丸見えね。私のお家にいらっ役場れ邪魔をするな。姿を見せよ。無意味な抵抗は勝利をしてやる。お前の罪を償うがいい。審判の時だ。代価を断つ。審判の時。左出発よ渚の凛。黒き翼よ、注意。知識はあなたにも。降伏しろ。この身で万象を粛清する。さあ罪を償うがいい。代価を断つ。罪を償うがいい。